ドラマ起動早いな、これ。そう、もう19時15分だよ。早いね。さあ、ちょうどレープちゃん公開してるんだけど、ああ、そこやるね。エビエイ、初めて来たよ、当然。こちら有名なんで、野田富士って。まあ、そこが阪神野田駅ですかね。ここ阪神野田駅の最寄り駅になるらしい。乗り換え案内は、福島で出てますね。新福島で乗り換え案内が出てましたけど、こっちの方では乗り換え案内はできなかったけど、すぐ近くらしいんですよね。で、これ風乗って大丈夫かな。一応、かなり暴風は、暴風対策は、ヘプトシールでペタペタってやっとくわけです。どうかな、これはもうちょっと蓋開けてみるとわからん。逆に、防音対策しっかりしすぎて、電動とか入ってなかったって音になって、それも怖いですけど。あ、当然、試し撮りとかね、そういったね、ことは。一応試し撮りましたけど、そういや、エプトシール、春前にやっちまったんだよな。トイレもある。で、東西線で、出口で、出たところに何か地図があるでしょう。はあ、今日もまた始まったよ。行き当たりばったりだって、エビエ駅ね。ね。もう、大体のプランの、だの字も残ってませんもんね。はい。安かった。いくらだっけ？下行きだけですからね、安いね。140円安いよ。うん。で、ちょっとチャージしとこう。さ、記念チャージもできたし。で、あ、もうここで、エビ駅で。で、あ、地下鉄で、連絡駅だったのかな。これで野田阪神駅の方行ったらいいんや。あーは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 ー。阪神の野田駅ね、ここ。JR の野田駅とだいぶ場所が違うんだね。これ JR の野田駅はここから行こうと思うとまあまあ大変やな。どうだ、京橋乗り立つかなんかになるの？あ、まあまあめんどくさいね。この野田がちょっと、普通にストンと行けないよね。あー。あれ？いいぞ。で、地下鉄連絡口は、あ、これが、地下鉄阪神電車連絡口、こっちでいいんや。はい、はい、はい。もう近鉄と JR と違って、近鉄 JR の場合は、基本近鉄の方が近鉄内何駅ってつけてますけど、阪神は正式名称に阪神〇〇ってあんまりいないのか。梅田の駅もそうやね。大阪梅田やし。で、阪急と全く一緒の駅名になっとるし。ここに関しては同じ野田野田って名乗ってますけど、結構距離を離れてるみたいで。実際地下鉄だと一駅か二駅分ぐらいは離れてるみたいですね。うん。そのあたりややこしいんで、地下鉄の駅名が阪神野田っていう。鉄道の駅名で他社の鉄道名が入ってるところって少ないですもんね。あ、野田阪神か。今まで行ったところだとどこが、三義鉄道、三義鉄道の近鉄駅か。あそこぐらいか。あそこがあったね。
で、これで千日前線か。阪神野田、野田阪神駅。で、まあこれもちょっと解いた阪神電車もありますよというところでますけど、一回ちょっと上上がる、まあ、どうせ全部回るの無理だもんな、もうゆっくり回ろうもん、うん、3、4番でぐっちり、ちょっと外出てね、外の空気浴びて、時間も時間やから飯食ってもいいし、24時間前、今からちょうど24時間前には京都に行くなんて、京都大阪の方行くって思ってませんでしたからね。仕事に行く直前に決めたんで、金曜日の。あ、でもここ野田駅か、近いね。あれも駅前もいろいろとあるし、パッと飯食えそうなところありそうちゃう、これあるやん、さすがに。いや、弥生県あるやん。あ、弥生県あるやん。あ、すき家もある。マックンどうもある。へぇー。すごいなぁ。つらいとマックだって言ってしまうもんな。そう。2は半々か。分かれるよね。マックっていう人とマクドっていう人が。うちなんか知らんけど、マク言うな、確かに。マクドはあんま使わんな、おじ。けど、全然使う人もいますからね。あ、俺らがそばもあるやん。だけど、大雨の影響で、あ、そう。あ、そういうことね。6月5日オープンなんだ。ああ、で、それの、なんか、プレイのやつをやろうとしたんやけど、もう大雨でできんかったと。ああ、まあまあ、あんだけの大雨でしたからね。こっちは、むしろよく高速バスを走ってくれたな、っていうところですからね。三田製麺所、へえ。いろいろあるね。イオンもあるんや。あ、ここイオンなんや。へえ。天然タイ焼き、焼き前焼きのところ。あ、直結でイオンなんや、便利やん。乗ったらええ街やん。よし、いや、良い県かな。ご飯が食いたい。うん、あのライスが食べたい。よし、いや、よいけん行こう。イオンに入っているわっちゃって一人時間はちょっとさすがに取れんな。よし、あ、まあどうしようかあるな。あー、おっしゃん。あ、でもあばん、あれがない。いや、でも大阪の温床がいいよな。温床行こうかな。事前限定会、温床行こう。ね、野田阪神前、交差点の名前は野田阪神。あ、ややこしいな。で、バス停の名前は吉野2丁目なんや。はいね。まあ、やっかいね。なるほどな。そうそうそう、ずっとあら、うまいか、たこ焼き屋さんで、ああ、中華そばとかもいいけどな。いや、おそうやな。
そっち商店街になっとるんや。へえ。あ、とりあえず飯食ってこう。よし、じゃあ、おしゃーにしよう。